ルガス将軍、遠流兵団のナンバー2、手ではないぞ。おお、そう。モーガン様。おい、お前。なーに。だったらなぜもう。負けるわけにはいかん。やるな。他の者を守りたまえ。強くなれたのかしら。
かの者に力を。
力を。かの者の傷を癒したまえ。力を。力がみなぎってくる。無念だ。かの者に力を。